三崎町は千葉県いすみ郡にあった町。町の名前、三崎の由来となっている九十九里浜の南端台東先がある。2005年12月5日に大原町、いすみ町と合併し、いすみ市誕生に伴い消滅した。町の中心をいすみ川が流れる。一宮町までの九十九里平野は台東先で終わり、ここから南は少しずつ山がちな地形になっていく。 また、海岸線に起伏が生まれるようになる。これより、北の九十九里浜は遠浅で、中型以上の漁船の乗り入れに適さないのに対し、東町以南では大型の漁船も乗り入れ可能となるため、三崎町から南側の沿岸部には漁港が多くなる。1412年に、時時政が万儀に万儀城を築き、その領地を三分し、東南部を稲草 西北部を伊北層を、東北部を仙長層と称した。三崎町は、その稲層と仙長層に属していたとされる。明治22年の町村静志向で、桑田、岩熊、市、野野、江ノ沢、谷上の五村が合併して、古沢村に、市域、中原、泉の三村が合併して、台東村に、長者、江場戸、三角、伊沢、東小高の一町四。 村が合併して、旭町、押しぴ、東中滝、かもね、加谷、に、中滝の五村が合併して、中根村となり、昭和28年に長者町と、中根村が合併し長者町に、昭和29年に、泉郡、古沢村と長生郡、台東村が合併し台東町になり、さらに昭和36年に、台東町と長者町が合併し、三崎町と改名した。 保育所小学校中学校高等学校、ありがとうございます。